I
よし、こうでした。よいしょ。Thank you.
はい、おはよう。おはようございます。いやー、おはよう。おはようございます。すごいね、ここ。おー、こんなになってんだね。おー、ちょっと全然違う、俺イメージと。あ、マジ？こんな奥行き感があるのよりよく分かんなかった。なるほど。あ、この幅がもっとないね。うん。あー、そうか。もうちょっと平面的に見えるからさ。そうね、確かに距離感は分からないね、もうね、この奥は。そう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 。幅はまあある程度イメージできるかもしれないけど、体の大きさね。そうか、なんかあの赤いのとかもさ、同じレベルのところにあるように見えちゃうから。あー、なるほど。こいつと奥行きがあの辺が、うん、奥行きがあるように分かんない。はいはいはい。そういうことか。横を結構書き込んでんだね。横はそうだね、だから見えないから、ほぼ横が見えない、写真で、うん、あの、補ってるけど。そういうことか。そうそう。ていうかこれ、あれじゃん、ドローイングっていうのものすごい張ってるじゃん。張ってるね。飛び出すね。あ、俺さ、あの、YouTube… あ、いいよ、はい、はい、大丈夫。大丈夫。うん、乾いてる。YouTube のやつさ、飛ばし飛ばしの、あ、夜中にやったから、飛ばし飛ばしで見てるから、うん、張ってるのとかあんまり知らなかったんだよね。なるほど。そうか。かなり立体的だね。そうだね、画面で見ると、多分だから、これとこっちの区別が、うん、あんまりはっきりしにくい。うん、重なって見える。うん。こんなに盛り上がってるように見えないかもしれない。うん、黒の跡が見えるわ。貼り付けた。そうそう、壁大変なんね。取っかかりがあれば別になんてことないんだけど、引っ掛けるところとかぶら下げるところとか、あ、なんもないわけだ。そうそう。で、木だったらキャンバス作る時にあのタックスって言って、うん、あの放置したね、バチンって打って、うん、もう一瞬でバッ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 って打ってもらっちゃう。あそこはそうだな。やられがそう、うん、だからもう簡単っていうか、もう何の別に苦労もないんだけど、うん、こっちはそれがないからどうしようって言って、こういうレールがあるんだよ、やっぱりね。柵にかけるレールだけこのレベルの高さにあって、で、これをこうワイヤーってやつで吊って柵にこうかける。ここに入れるわけ。ここになんか、うん、僕らそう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 。だからここの布も同じように布に穴開けてぶら下げてるんだけど、うん、だこっちはとりあえずぶら下がった上で張ってるから、うん、もう最悪ドーンと落ちちゃうことはないんだけど、うん、こっから、うん、あの、ね、そうそう、こっから上がどうしようって言って、で結局1メーター四方ぐらいちっちゃいピースに。切り離して、うん、分けて、一枚一枚両面テープとホットボンドで大変だな、うん、これの劇だもんね。そうだ ね, ね。そうそう、だからこっちもセルテープ止めてって、まあこれでちっちゃい作品だからいいけど、うん、ここだけワイヤーでつってるか。さすがにでかい作品の硬い板みたいなやつも持ってこれなかったよね。持ってこなかった、ね、うん、あの、ああいう下地に書いてるやつね、うんうんうん、そうそうそう、うん、まあ、ドローイング作品っていう、うん、テーマもあったから、まあ、そういう感じのやつばっかり集めればいいかなって。で、これはリクエストがあって、ギャラリーのオーナーから、うん、欲しがってる人がいるって言ってマーケティングできないけど、こう現地で買える、この6枚を。そうなんだ。現地でキャンバス買って、で、キャンバスに直接書いてるのと、まあ、これとこれだけ。違くない感じのと。ポーランド製だね。これね。あ、そうそう。で、生のキャンバスにそのまま書いてる、この辺は。これが書きにくいって言ってたやつか。そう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 。あ、で、これはペンキ
のピストン出て、これも塗ってるけど、あとの1、2、3、4枚は、うん、生のキャンバスに何にも処理せずにそのまま描く。これ大変だね。なんかガタガタしてるんでしょ。そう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 、要するに、ね、網目が、うん、あるから、近くで見ると。手触りも全然違う。うん。ツルツルじゃない。うん。6枚作ってやっぱり描きにくいからって言って昔やってたペンジェスを買って今2枚下地を作ってる途中だけどもう全然進んでる。うん、描けられないね。だから普通に描きたかったら自転車を作ってやるよ。ダサダサのもう貼っても剥がれちゃう。引っ掛けるもう毎日やってるよ。だから本当ネジが打ち込めればね、結構ここにバーンって貼れるから、うん、まあいいや。これ打った後じゃないのか。これはただもうとなんか形からないけどみたいな。まあでも加工してるところはね、じゃあこういうのだから、コンクリ用のネジ、ドリルで穴開けるかなんかして打ち込んだんだろうけど、そうもいかんから。レンガって大変だね。ん？レンガってやっぱ大変だね。なんかこう一個コードを通すだけでも結構大変そうだね。そうだね。で、ここ穴開けるか、まあこう打ってんだね。もう打ち込んでるのか、うんうん、おいいね。おも懐かしいでしょ、これ見るそれはこいついたなって感じやろたまに帰る本当こんなかダブルにいた1人100分の1ぐらいか壁には出てきてない壁にはそれ出てきてないかそうだねそう言われてみれば本当にたまにしかいないよだってでも写真の俺のところに載った時点で写真とかはいいんだけど、うん、タブ抜けされるとそれで検索に出てくるんだよ、うんうん、僕のところに出てきちゃう、はいはいはい、名前書くだけだったら別に全然タブ抜けしんかった、うん、名前は全然あそうか古田とか古ちゃんとかそういうふうに書いてあるのは全く問題ないし、うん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 、別にこれに出ても全然構わないんだけど、うん、フェイスブックだけ出てくるタブ抜けだけねタブ抜けそんなお客さんこれ流れてる逆転とか言って普通っていい普通だもんいいいい全然そういうのこういうのね検索しても出てこないまあフルターではね、もうそう、それでこれで出てきたらびっくりするそうねそうかそうかそうそうそれで名前で俺の名前で出てくる分には関係ないからねそうそう、そこで、そこまでは分からんから
なるほど。そこだけ注意。一応懐かしのナンバージョンと飾っとくか。うん。ガーはもうないのか。ハンガーはもうないんだ。ハンガーはお家に帰ればある。フックはないな。ハンガーか。ハンガーなかったですけど。あ、これ初めて見るな。あ、黒。うん。ちょっとちっちゃかったんだね。結構タイトめに薄くて。そうそう、男子には旅行機で置くか。うん。Twitter やってるんじゃない。でもみんな Facebook だね。そうだね。なんか見るのは。Facebook はすげえ普通にみんな。やってる。 Facebook、 Google 翻訳、うん、Google マップはすげえ見るな。 Twitter も見ないってか、俺なんかだかもしれんけど。なんで、ここもさ、うん、ここもあと3つあるから、黒でしょ、ここそうそうそう、どういうの。でも最後さ、Twitter とかでさ、うん、Twitter って速攻性がないから、うん、ここら辺の、なんか土地の名前でたどるとか見つけたら、うんうん、来ないかなってなって。ああ、人が、うん、そうだね、ちょっとやってみようか。やってみようか。うん、俺もツイートツイートしてないからツイートするかな。なんかいまいちだね。やっぱ引っ掛けたいよね。とりあえず明日のテーブルはあそこに引っ掛けることにっていうルックがなってる。あとこのワイヤーが残ってる。ここに飲み物を置いたんだ、クロさん。ここに。あ、どうぞどうぞ。まあこんな感じですわ。とりあえずどうやりますか。やりますか。あげた方がいいね。明日来るわ。あ、カウント？うん。そうか。生徒に置いてみてくれるし。うん。じゃあ、もっといきもり何って言ったら、あげると。お土産。日本のお土産。さすが。配信は止める。うん、先週やった。フルちゃん登場をただ撮りたかっただけで。ああ、そうか。段階に一応何回、うん、バレるように。これをライブで見てる人は、あ、2人見てるな。純ちゃんと
まあ、学会の人でもないと思って大丈夫もう一人がその人だったらすごいね、関係者天文学的な格好ですよはなんかあのコーヒーと、うん、あのナッツを少々健康的な最後ちょっと冷えるかもしれない。上着とか靴下とか、ね、はそんな感じだったじゃん。それはもう異様に思ったからそのあの方が固まってんの。さすがにそうだけど気にしました
止めます。何しくか。